もしもし。すぐ出たな。仕事してたのか。お父さん。うん。他の先生に渡す資料作ってた。そうか。ハローは。元気よ。ご飯も全部食べてたし。もう1ヶ月だ。分かってる。今度の連休はどうする？私一人で行こうかな。お母さんにも言っといて。ああ、分かった。じゃあ。忘れてた。どうした？ごめんね、お父さん明日家にいる？遠足の下見に行かなきゃいけないんだけど、ご飯だけ作っておくから春の様子見に来てもらえないかな。お父さん。あんたら余計なこと言いそうでな、すまん。ごめんね、ありがとう。お母さんね、昔仕事でこの辺に来たことあるんだ。ならわざわざ来なくてよかったんじゃないの？俺やっぱ行きたくない。及川先生！お久しぶりです！もしかして峰岸さん？どうしたの？植物学の授業の資料探しに来てて、この後日原さんに。先生のお子さんですか？トイレ。あるよ。じゃあトイレの外で待ち合わせね。もしかしてハロー君って私とお揃いだったりして、私の時は家まで引っ張りに来たくせにな。ごめんなさい。どのぐらい学校行ってないんですか、ハロー君。1ヶ月。私より全然長いじゃん。先生が言ったんですよ、不登校は1回ハマったら抜けられない沼だって。あの子見てたら無理に言えなくて。なんかそんな顔されると気まずい。ごめんなさい。ぶっ飛ばしてやろうと思ったんですけど。よいしょよいしょよいしょ。峰岸さん、用事済まさなくていいの？いいじゃないですか、せっかく会えたんだから。うまそうなもん食ってんじゃねえかよ。何？私のお弁当、おにぎりだけだからちょっと分けろよ。え？もう、私給食1個も入ってないお弁当なんて作ってもらったことないよ。体に悪いかな。私なんてカップラーメンと冷凍食品ばっかだよ。料理しないの？しない。女子なのに？女子とか関係ないの。大変なんだから、作るだけじゃなく片付けもしなきゃいけないんだよ。
今日だってこれ作って下見の準備までしてるんでしょ。春尾ママすごすぎ。分かってるよ。じゃあなんで一緒に食べてあげないの。俺調子に乗んなって言われた。みんなに囲まれて蹴られてチクったら殺すって言われた。お母さんに服に足跡ついてるのなんでって聞かれて答えられなくて。お母さんがなんでって言うとさ、鼻のところ痛くなってイライラするんだよ。それとありがとうって言わないのは別じゃない？ごちそうさまでした。なんも。つまんないでしょ、登山。わかるわかる。私も遠足の時はつまんなかったよ。仲いい子もいないし、一人で黙々と歩くだけでさ。てかさ、遠足とか修学旅行って結局先生たちが面白いって思うところだから、なんか全部ジジババ臭くって嫌なんだよね。ちょっとわかる。話のわかる男だね。春尾の遠足はどこだったの。海浜公園行かなかったけど。行かなくて正解だって。え、そういうのは行きたいって思った時に好きなこと行けばいいの。でもお姉さんに僕の気持ちは分からないと思います。え、好きなやつなんていないし。じゃあみんな嫌いなんだ。嫌い。超パークじゃん。いいじゃん、己の道を突き進めってね。でも先生はみんなと仲良くしなさいって言うじゃん。だってそれはみんな苦手な人とかマジで嫌なやつだっているし。それにお母さんだってそんなこと言わなかったでしょ。いい子じゃないですか、ハロー君。ありがとう。私とは大違い。そんなことない。峰岸さん頑張ったよ。一生懸命頑張って、それで今好きなもの見つけてる。なんか小芝居。私高校デビュー作戦が効いたんです。ヒーロー化計画。そんな春を傷つけたやつを
ぶっ飛ばしに行く。え？言ってないよ、何も。そんなことしちゃダメに決まってんじゃん。お母さん先生なんだよ。そんなことしたら先生できなくなっちゃうんだよ。大事なのは春男だもん。お母さんが一番守りたいのは春男だもん。そろそろ行きますか。そうね。ハルを先行くな。めちゃよ。私もあんなお母さんだったらよかった。頼りになるじゃん、ママパンチ。超強すぎ。こんにちは。遠足は女坂なんですか？ああ、先生たちと男坂行くの。今日は春男もいるしね。男坂の方が絶対楽しいのに。みんなもロッククライミングみたいな方が楽しいっすよ。俺あっち行きたい。え？ここから大変だから一回休むよ。いい。ハルオ休もう。触んなよ。おい、謝れ。いいの。急に不機嫌になられてもこっちは分かんないんだよ。言いなよ。なんでそんなに急いで登りたいのか。ちゃんと言ってくんなきゃ。私だって先生だってみんなだって分かるわけないじゃん。ちゃんと伝えなよ。ハルオ、俺だってできるんだよ。俺だってあんな奴らお母さんにやってもらわなくたって倒せるんだよ。だから信じて見ててよ、お母さん。頑張って頑張って、ハルオ。山登りっていうと山頂を目指すイメージあると思うんですけど、道半ばも魅力ってことを教えてくれる山ですよ、ここは。遠足でも来ようかな。自分のイメージにとらわれてたら気づけないことがいっぱいあるみたいな教訓のある遠足ですな。そんなん言われても誰も面白がらないと思うけど。春男。